インド西部ムンバイで13日、大雨と強風の影響で高さおよそ30メートルの巨大な看板が倒壊しました。倒れた看板はガソリンスタンドや民家などを直撃。多くの人や車が下敷きになりました。現地メディアによりますと、この事故で少なくとも14人が死亡したほか、70人以上が怪我をして病院に運ばれたということです。倒壊した看板について地元当局は違法に設置した疑いがあるとしています。